さあ、こんばんは、有吉弘行。サンデーナイトドリーム、有吉弘行でございますけどもね。もう、お盆。はい。ですからね。はい。もう、本当に、おじいさん、おばあさん。死んだ人たちにね。はい。はい、死んだ人たちのことを思います。黙祷。どうもしたいところですけどね。やっぱお盆ですから、はい、おじいちゃんおばあちゃんがうろちょろしてますよ。え、うろちょろ？うろちょろしてるんでしょ。だっておじ、あ、帰ってくるんですから。ああ、はいはい。それでお墓参り行くんですから。亡くなった方が。ご先祖様。そうですよ。おじいちゃんおばあちゃんがだからうろちょろしてるんですよ。うろちょろって言い方はどうかわかんない。うろちょろしてますからね、はいはいはい。霊感が強い人なんかもう大変でしょうね。あるんですかね。あるでしょうね。霊感の強い人すぐ見えるって言うからね。霊感強い人ってね。霊感強いやつってすぐ見える。ちょっと待って。なんか肩重いとか言うじゃん。うん、じゃあ、お盆大変だろうね。テンション上がってますね。やっぱそうでしょうね、うろちょろ。クソじじい、クソババアの霊がいっぱいいますから。うん、大変ですね、霊が見える人たち。いや、ひょっとして嘘ついてんじゃねえだろうな、お前ら。いや、誰お盆は、お盆はそんなにとか言うんだろ、どうせお前ら。おい。霊が見える奴らよ。聞いたことはないですよね。いい霊が帰ってくるとかなんじゃないですか。いい霊ってなんだバカ。お前、じゃあジジイもババアも、じゃあこの地球上に、世の中に何の未練もなく死んだババアとジジイばっかりか、おい。いやいや。なんか悔い残して死んでるだろおい、ジジイババアだけじゃないですし、ね。思い残した連中が、お前。帰ってきてんだぞお前今この地球に。おい取り付いてんのかよ。痛快だな。Release all that stress. We now have a variety program. Sunday night.いやーすいません取り乱しました。そうですね、タケはちょっ と, ちょっとお詫びから入らないところ取り乱しすぎだろ。もう取り憑かれてるとしか思わない。あるんですね。やっぱりねお盆はね、うん、怖い怖い。いやそうですか、まあね、お墓参りとかもね行ってる人は偉いよね。でもねちゃんとね、そうですね、ちょっと我々はなかなか行けなかったりしますけど、はい、さあ、まあ、改めましてこんばんは。オーダブルの真珠、広島が生んだ怪談児、軍人ロックスター、一流霊媒師有吉霊媒師東京半蔵門あることにしちゃった。 JFN お化けランドから生放送サンデーお盆ゾンビドリーマーでございます。ゾンビなの？お化けなの？生き返ってくるのかよ。それは見えるよ。ゾンビならば。アシスタントこちらお二人。トップリード若です。優しい雨松崎です。お願いします。はい、どうぞよろしくお願いします。お願いします。お二人はじゃあお墓参りは行ってないのかな。今年はそうですね。そうですね。行ってないですね。行ってないですか。私も行っておりませんのでね。我々の祖先はもう今、今日はもう路頭に迷ってますよね。あれ、まっそいなあ、あいつらまだ来ないなあって。金が来ないあいつら。え、もう終わりですけど、お盆って。なってますけどね。うん、まだ両親が、そうですね。言ってるかもしれない。親戚が。いや、お化けなんだから、お前、墓の周りでうろちょろすんなよ。来いや、こっちに。何喧嘩売ってんの。なんで喧嘩売ってんの。お化けなんだからな。うん、まあ、お墓で待つなよバカ。まあだから来いよ枕元に。元気かっつってお盆だから来たよっつって、まあまあね、まあ、って飛んでくるイメージありますけどね。な、墓参り行かなきゃいけないんだお前。俺らがわざわざお前こっちがご足文明の力使って行かなきゃいけないんだお前。いいお前そっちお前無敵だろお前。そーっと出てこれるんだから。まあ、まあどこでもそうだろうよ。まあ来れるっちゃ来れる。まあでもお墓きれいにしてくれみたいな。自分でしろ。自分それはできないじゃないですかやっぱ。どうなのじゃあ。もう今最近散骨なんてあるよ。海に流してくれとかいっぱいあるみたいです。なんかそういういろんなシステムがあるからね。じゃあ散骨の場合どうしたらいいの。じゃあお墓参りはじゃあもうその海とか行けばいいの。海に行ったらじゃあいっぱい出てくるの。わーっとクラゲみたいに。お盆の時期にはそういうことじゃないんだよね。難しいだろそれ。魂は1個なんじゃないですか。
魂知らないですけど、俺らもよくわかんない。魂の話やめてくれよお前。お前、え、そっち派？信じる派？いや、信じる派じゃないです。正直言えば。あれはでもやっぱ、ああいうお墓参りを利用して親戚とかが集まってね、ちょっと1年1回ちょっとお話ししたりとかね、はい、するんですよ。うん、ね、あんまないがしろにしてもよくないですからね。そうそう、だからおじいちゃんおばあちゃんのがお化けとかゾンビになって現れるとかいう話しちゃダメ。あなたずっとあなた。僕は何も言ってないですよ。たまにはみんなで集まってね、おじいちゃんおばあちゃんのことをお話しして思い出しましょうよっていうためのもんですから。そう、僕はね、霊がどうとかゾンビがどうとか、いやゾンビは誰も言ってないんですよ。一流霊媒しか知りませんけど。ちょっと今回、今日いろんなとこ行ってんです。僕はコミックマーケット行ってきたんです。あ、そうなんです。今日ここにいる3人はみんなコミックマーケットに行ってましたから。いやすごい。ちょっとこの話しましょうよ。夏満喫。満喫ですね。はい、はい、じゃあちょっとブレイクしますよ。有吉博さん、有吉弘行の、サンデー魂ドリーマー。今夜も最後までお付き合いください。Day Night Dreamer Live on air Day Night Dreamer Live on air Sunday Night Dreamer。さあ、東京半蔵門 JFN スタジオ、別名ビッグサイト。東京ビッグサイト、ね、ビッグサイトではないですよ。ビッグサイトはありますから、ね、乗り継ぎますよ、うん、から生放送でお送りしております、有吉弘行の、サンデーコミックマーケットキューティーコミックマーケットセンターですけど、ドリーマーもなくなっちゃったよ。いろんな顔持ってますね。、今夜のアシスタントこちら、トップリードは若と優しい雨松崎です。はい、お願いします。生放送でございます。メール募集していきましょうかね、はい、夏休みお盆休みということでこちら、夏どう過ごしてますか。急にテンションが気楽な感じで大人のトーンですよね、はい、やっぱ若いアイドルだったら夏どう過ごしてますか、イエーイとか言う。いや、そうですよね。まあまあまあ、ありがちな僕ぐらいの、はい、夏どう過ごしてますか。へって言って、一回挟みましたけど、ね。あなたの夏の過ごし方を教えてください。甲子園応援来ました。あ、清宮幸太郎。すごいですよね。ちゃんと打ちますね。すごいですね。あとは、ずっと家でね、アニメ見てますよという人もいます。サマソに行ったっていう人もいるでしょうね。ああ、皆さんの夏のトピックスを教えてください。応募の宛先は、www.jfn.jp/dreamer www.jfn.jp/dreamer です。携帯電話からも送れます。これでなかなか送ってくる人はいないでしょうけどね。まあ大体、まあ、言っとくね。言っとくサンデーナイトドリーマーで探して検索してもらって、ね、そらホームページ、ね、その方が、まあ、早い、まあ、そこから探してもらえるのがまあね、我々ネット住民のやり方、はい、ネット住民、ネット住民でしたか。もうコミケに行くとそうなる、ね。私有吉の金銭に触れたメールには、パンという名の、ポイントを申請しております、はい、パン1個で番組ステッカーを無条件で差し上げております。こちらコミックマーケットでも購入はできませんので、いやそれは、それはぜひぜひ出店してない、面白いメールを送ってくださればと思いますけどね。エンジェル、まあ、エンジェルが5枚貯まりますとね、私有吉がちょっと、一筆したためた、同人誌をプレゼントしてます。色紙でしょ。同人誌書いてくれるんですか。書いてくれます。同人誌かもしれない。サザエさんの同人誌を。パン10個貯まると我が心のスポンサー若月千夏、千夏、若月千夏、若月千夏先生が無理やりいいですよ、書いてくださっております。熊たん、熊たんの、はい、熊たんを主人公にした同人誌。いやないですよ。若月さんが大変ですよ。その先生じゃないということですね。
行きました、はいはいはい、お二人とも行きまして、うん、はい、僕は行きました、はい、今日私ついにコミックマーケット初めてコミケに参戦いたしました、はい、お、まあ、私ぐらいになるとねもうタクシーで乗りつけるというまあまあいないですよ、ね、なかなか、はい、見当たらないですね、羨ましいです確かに、始発に乗って大変な人混みの中行くっていうのが、うん、私は昼過ぎね、1時ぐらいにタクシーで乗りつけるという。いいなって思う。お前ら好きでやってるいや、そうなんですけどね。はい、まあ、そうなんですけど、松崎ははい。は、3日間のうちあ、3日とも。はい。はい。行きました。参加、ね、一般参加で行きました。うん、一般参加って何なの一般参加、店を出さないってことそうです、サークル参加っていうので一般参加、はい、あ、そういうことね、あとまあコスプレ参加とかもありますけど、うんうんうん、それで、始発でそうですね大体始発で大体3日とも始発はい、うん、で参加です、はい、今日もラジオ前行ってきまして行ってきました、はい、で和賀さんが僕今日だけです、今日だけ、はい、最終日だけ、はい、何時から僕はそれこそサークル参加なんです、友達がうんそういう出してて、おうおう、でその一緒にこう手伝ってその10時までにそこの場所を仕上げるわけですよ、おうおうおう、当日を売る、じゃあもう店出してるんだ、じゃあもう、はい、フリーマーケットでいうところのもう千春的存在ね、まあまあまあ分かんないですけど、千春さんが分かんないですけど、フリーマーケット買いでどれだけの重鎮か分かんないですけど、うんうんうん、まあでもそうですね、へえ、はい、そうか、はい、で千春さんのお手伝いしているような存在ね、だからね、そうですね、千春さんのお手伝いですね、いや千春さんいっぱいいることになっちゃうね、はい、あ、そう、はいはい、それでだから俺はちょっと、まあ、先週先々週か、はい、ぐらいにちょっとまあお二人にちょっとコミ、あのコミケちょっと行きたいんだけどっていう話はして、はい、してたんですけど、はい、ちょっと一人で行く勇気はなかったもんですから、はい、ちょっと西堀先生を、はい、西堀をちょっと誘ってみたら、はい、僕もちょっとコミケ行ったことない興味があるんで行きましょうかっていうことで、はい、まあアニメ好きですからね、西堀さんも、はい、ちょっと行ったんですよ、はい、タクシーで乗りつけて、そこはいやすごい交通手段はいいで、いやもうそれでまあ我がに連絡して、はい、我がにちょっと着いたら迎えに来てくれっていう話だけ通してね、はい、西寄りがね、はい、で行ったらいやすごいね、人ですか、まあまあまあ人はすごいですね、すごいですよ、見たら55万人とか言ってたよ、延べ3日で55万人ぐらい、はい、今日だけで、だからまあ21万人いるんでしょ、うん、いや結構すごい、21万人っつったらなかなかのもんだったね、そうですね、俺がだってやっぱり出会う一番の人混みっつったらやっぱりプロ野球ぐらいでしょ、プロ野球の5万人ぐらいの人とかさ、はいはいはい、新日本プロレスの 1.4 の東京ドーム5万人だとか3万人だとか、はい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 、っていうのはあるけど、あとは、はい、そんなもんかな、国立競技場でやった、うん、なんか猪木が上から空から降ってくる格闘技のイベントで8万人ぐらいだったかな、まあ、すごい空から降ってくるイベントではないですね、あとはもうグレーとかとお台場の空き地がまだある頃に猿岩石でやったコンサート6万人ってのもあるわ、おお、それぐらいだわ、立ってますもんね、それぐらい人混みに出会うって、うん、21万人の人混み俺やっぱ初体験だから、うん、はい、いや結構まあでも言っても広島のフラワーフェスティバル100万人だけどな、舐めないでほしいけど、まあそれだけど、別に誰も何も言ってないですよ、フラワーフェスティバル、それ舐めないでほしいんだけど、広島のフラワーフェスティバルがコミケに負けてると思われたくないから、いやいや分かんない、思ってないごめんなさい、博多どんたくの人だって200万人ぐらいだな、あれだと、まあ、博多どんたくは怒鳴り込んでくるけどね、怒鳴り込んできます、舐めるね、舐めるね、すごいけど、だけどコミックマーケットもすごいわ、21万人今日だけで、うん、もう我がに会うまでの道のりだから、いわゆる電車の乗り口のあたりから、はい、降り口のあたりから、その
コミックマーケットの東京ビッグサイトの入り口までで俺もうちょっと帰ろうかなと思って人すごすぎて、まあ、何もないですよその間何もないけどもすごいじゃん人でも人がただすごいですね、まあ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 、でさ、うん、じゃあちょっと心折れそうになったんだけどでもやっぱり見なきゃいけないからさせっかく来たんだからせっかく、うん、タクシー代かかってっからそこ急にケチになったそこだったんだ意地はそこだったんだ入ったあのビッグサイトの中ビッグサイトちょっと入るまでになんかほらコスプレしてる女の子とか男の子とかいっぱいいるんだよねやっぱりなああそうですねちらほら見えてさ、はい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 、屋外でもちょっとできますから、はい、ちょっとだからあのセクシーな格好した女の子かなって見たらおじさんだったりさいますねセクシーな格好したおじさんがいたりさ、はいはい、いますいますいます不思議だなと思いながらさちょっと会場入りしたらさ、うん、ダメねもうあれ妹が山登ってたけどそれぐらいじゃない空気の量あ薄いあめちゃ薄いな空気がはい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 分かる空気薄い感じいやでもあんまり感じないですねえお前最初はそう思ったのかなえお前なんかつけてんの呼吸器かなんかつけてないつけてないつけてない, つけてないです配られないですそれ、でもあの今年の特に今日は毎年に比べて比較的過ごしやすかったと思いますちょっと涼しめそうなんですよね、うん、あれでもうすごい時は本当にもうくそ暑いね、うん、で入っていやそれでちょっとまた心折れそうになってさで我がに西寄りが電話してどこどこのローソンの前にとりあえず分かりやすい分かりやすいからローソンの前にいるから我が来てくれっつって、うんはいはい、だけどあの人混みだからやっぱ我がもすぐには来れないからさ、うんうん、ローソンの前にいたんだけどさ、うん、ローソンの前でみんな飯食ってんのよありますねソーセージとかテーブルと椅子がソーセージとかいいじゃないですかいいじゃないですかいやそのもう空気が薄い中でさもうだってあんだけ人いるからクーラーなんて効いてないようなもんじゃないまあそうですね、はい、めちゃ蒸し暑いじゃん、はい、あんな蒸し暑いところでさソーセージの匂い嗅いでたら俺もう倒れそうでさ吐き気だよもうちょっとはいはいはい早いなんかちっちゃいロケバスの中で誰だお前カレー食ってんのってあるじゃんはい、はい、電車とかでもえ誰えちょっと新幹線でこれ551の肉まん誰か食ってない大阪のねあの感じだからさちょっとやっぱり嫌だからさ、はい、いやローソンの前ちょっと誰だにしろちょっと移動してくれじゃああっちのプロントの方がプロントは喫茶店だからプロントの方がいいよって喫茶店の前でちょっと待たせてもらってたらさ我ががやっと来てくれてさ、そうそう、そこさまよってた。最初プロントからずっと見渡してていなくて、で電話も繋がんなくて、でやっと振り返ったらいた、あいた。でプロントの前でやっと我がと合流してさ、でじゃあ行きましょうかって言うよ。もう俺らもうすっげえ勇気がいるよ。もうえ。あん中に入っていくのかっていう迷宮じゃんもう俺らからしたらそうですね、まあ、確かにだって俺らもうレベル1もレベル1だからねドラクエでもうコンボさえ持ってないんだから初期の装備だけで、うん、俺持ってんのはリュックの中の水素水1個だああよかった水持ってて、うん、水素水じゃないとやばいと思ったのよただの水じゃダメだただの水じゃやばいと思ったから水素水持ってるいやいやそれはいい水素水ちょっと H 多め武器はないから、うん、水素水だけよ防御だけでも防御だけで薬草だけあるようなもんですよねそれでちょっといざ連れてってもらったらさ、うん、結構いやそれはなんか事前情報で知ってたんだよちゃんとルールが きっちりあってね、はい、いたずらに変に動いちゃいけないとか、うん、列の人は手を挙げてここ列ですとか、はい、ああ移動するとき手を挙げてください列の人は列ですって言わなきゃいけないんだろ列まあ列通りますみたいな列通ります列通ります結構だからでもちゃんと合に行っては合に従いだから、はい、いやそんなん嫌だよとわがまま言ってる場合じゃないから、はい、もうわがままもわがちゃんにさわがまま言うわけにはいかないからさわがだけにわがちゃんにうるせえわちょっとめブレイクしていい
Night Dreamer Live on air Sunday Night Dreamer。まだちょっと全然話足りないんだよ。そうすまだまだちょっとニュースとかもやんないわ今日だから。あ、はい、いやだから、いや列のこととかだからわかん、高井さんもわかんないんだから聞いてても列のこととか、ブレイク中わかんなかった、複雑なルールがあるんだよないっぱい、だから、まあそうですね、買い物するためにみんながスムーズに買い物するためにそうもう本当に事細かに結構独自のルールがあるから、はい、ぶつかっちゃわないようにとか、はい、行列が他のサークルさんを防いじゃダメだとか、サークルさんってなんだおい。そこかよ、急にサークルでいいだろ。いや、まあそう、はい、サークル、俺がちょい行って、今日お前ツイッターでお前コミケちょっと行ってきましたっつったら、いろんなやつが有吉有吉ってお前呼び捨てしやがってよ。俺のことお前41歳のおじさん呼び捨てで、サークルのことサークルさんかよおい。そういうことだおい。いや、松崎はずっと有吉さんって言ってたでしょ。いや、ハゲてないでしょ、むしゃむしゃだな。よく見てくださいなんでハゲっつったの。いやあるから、はい、ちゃんとそれはわがまま言わず、はい、ちゃんとついていこうと思って、はいはい、我がの言うこと聞いてね、はい、我がこれこの列そっち行っちゃいけない、左曲がっちゃいけないのって言ったら、我がダメですって言うと、はい、西よりも汗だ、俺も西よりももう汗だくでさ、あんなついと思わないからさ、クーラーなんてもうバカになってんじゃん、あんだけ人がいるから、そうそう、はい、ね、後ついてってさ、もうこうと見る、あのエスカレーターで一回降りるんだよ、 B1 に、はいはいはい、ま、もうトルネコだよな。もうトルネコの大冒険、不思議なダンジョンみたいな、うわついにもう降りてしまったって言ってさ、もうこれは抜けたくねえぞっていうさ、上から見下ろしてたあの人がいっぱいのところに。でだから先々週の時聞いた企業ブースだなんだかんだで言ってたじゃん、はいはい、企業ブースとちゃんとサークルの、はいはい、があるんでしょ、はい、だから企業ブースはほら松崎があんまり好きじゃないっていうから、好きじゃないというか、はい、サークルさんがやってる方が好きなんでね、の方がそうですね、はい、だから同人誌の人たちがやってるところに我がが連れてってくれるっていうからさ、うん、連れてってもらってさ、そしたらもうすっげえな人がまた。そうですね、もうすげえ広いじゃん、はい、空間、まあそうですね、東ホールとかだと、そう、もう西とか、はい、だからもう同人誌のところ連れてってもらってさ、もう一直線にブワーッと入ってさ、入り口からうわーっとまっすぐ50メートルぐらい外に向かって歩いて終わり。要するにもう五番の目状になってる、京都の五番の目のようになってるわけだよな、はい、いろんな店があっていっぱい、要するにあの列、いの列、うの列、えの列って、おうおうおう、うんぐらいまであるよね、あれ、あの1、あの2とかいっぱいあるでしょ、はい、ABC から始まって、またあいカタカナ、あいうえを書き繰り込む、うん、そのもう、もう月の列だけをスーッとすぐ突き切って、への1だけをスッと突き切って、はぁ疲れた、俺もともとそんな人混みが得意じゃないから、それでも勇気振り絞って行ったんだけど、はい、いざ行ってみたらあんなすごいと思わないから、うん、でも外出た時天国かよと思って。外が天国、まあまあ確かに風もありますしね、今日ね、だから涼しい方が、あれ涼しいんだろ、はい、でそだからさ、あんだけの人いてさ、あんだけ空気薄くてさ、あんだけ汗まみれだからさ、もう上空曇ってんじゃねえかなって見たら、上空曇ってねえなって我がに言ったらさ、いやそれあの会場内が雲が出るときあるんですよ、なんかたまにというか、なんか写真が出た、ね、はい、コミケ雲っていうやつ、コミケ雲出るんだろ、はい、ビッグサイト内に雲ができるんだろ、人の熱気で、はい、はい、できます、怖い。Night Dreamer。 何今の曲、
僕が選ばさせていただいたんですけども、うん、夏にぴったりな曲ということで、あの、陸上版アイドルマスター、輝きの向こう側への挿入歌の、ナムコプロオールスターズで、ラムネ色青春でございました。勝手に曲流すの禁止だぞ、お前。いい加減しろ、お前。俺今日山下達郎のライドンタイム聞きたかったんだから、お前。かけましょうぜ。ふざけんな、バカ。いいです、僕は。なんだ、ナムコオールスターズって。いいですよ。いい加減してくれ、お前。ライドンタイム聞きましょう。ライドンタイム聞きたかったんだ、爽やかな。こうなったら聞きたいかも。はい。だから、もうそれだから。で、その後に、外枠行って、なんかコスプレがあって。だから、我がに、だからその同人誌のエリアちょっとだけ連れてってもらって、行ったんだけど、はい、結局ほら、その、買うわけじゃないじゃない。はいはいはい、はい。いっぱい、その、見させてもらって、うん、どんなもんかなっていう見学に行ってるから、うん、買い物するわけじゃないから、うん、そこも、まあ、抜けて、うん、ああ、まあ、このすごい人かっていう感想だけで。で、他のとこ回りたいなっていう興味まで行かない、ね。だから、我がに聞いたら、うん、なんかあっちにはこれがある、あっちにはあれがあるとか言うんだよ。うん、だから、おそうか。じゃあ、なんか二処理が、じゃコスプレしてる人たち見たいって言うからさ。連れてってくれた。我が、僕それ興味ないんであんまり知らないんですよ。だから散らばってるんで。コスプレ広場いくつかあるんでね。うん、はい。いや、だからさ、でもまあ、じゃあちょっと、なんかどっか連れてってくれ、ちょっと。ちょうど歩いたらあったんで。だってか、あそこにあるわ、つって。もう、我が、もうお前はいいわ、帰れ、つって。ものの15分ぐらいだよな。そうですね。で、我がは帰れ。見覚えのある道まで戻して、あ、はい、あっち出口だっつって、それだけ分かってた。出口が見える位置に。もう我が帰っていいよ、悪いなっつって。はいはい、だから松崎にもう会いに行く元気なんてなくてさ、松崎はだってもう B90 回ぐらいにいるんだろ。B90 キラー50を持って。俺の水素水だけじゃ、お前。そのダンジョンには行けないと思ったからさ。もう入り口にいる我がだけちょっと聞いて、もうダンジョンにはもう無理だと思ってさ、でもういってコスプレじゃあ見に行こうっつって、外だし、まあ外の方がまだ楽だから、でさ、行ったらさ、俺らの知ってるような人がいないんだよな。俺やっぱラムちゃんと天津飯、ラムちゃんと天津飯。天津飯ラムちゃんと天津飯。ラムちゃんわかりますけど。ラムちゃんと、あと、天津飯とチャウズの。ラムちゃんがちょっとあれだ。そしたらちょっとラムちゃんがおかしい。ラムちゃんと天津飯と、はい、あと好きなのが、あ、好きなあれだから、はい、悠々白書のトグロだから。トグロ兄弟。トグロはたまにいますよ、ね。いる？だからその3人を探しに行ってんだけどさ、全然いないのよ。なんか青い髪の人ばっかりでさ、青い髪の人とか白い髪の人ばっかりでさ、いないのよな、俺の知ってる、俺が見たいコスプレの人たちが。まあ、ラムちゃん今ちょっと少ないか。ナコルルとか。ナコルルはいいんだ。ナコルルとか。ナコルルは好きなんですね。うん、はいはい。全然いないのよ。だから。まあまあまあ、ピンとくる。ちょっとずつ、だからたまにちょっと西寄りちょっと写真をしてくれよ、来た証拠を撮りたいからってさ、みんなに顔があんまりバレないように、大きな帽子か、あの、女優さんみたいな大きな帽子かぶってくる。そこまで。やるんだけど、全然いないからさ、もう全然ちょっと見てたら、もう疲れちゃったさ、やっぱり。いないから、元気出ないよ。やっぱ、ラムちゃんもいないし、天津飯もいないから。天津飯天津飯で上がるだから、帰ろうっつって、また、タクシー、並んで、タクシーの乗り場並んだらさ、はい、みんなすげえ物買ってるからさ、列全然進まねえの。トランク、1台1台トランク、あいっぱいになりますね。あれだなって言って、もう俺泣きそうになっちゃってさ、で、その間にでもツイッター上げとこうと思ってさ、はい、ツイッターに来ましたっていう写真上げてさ、はい、そしたらなんか結構すげえリツイート数になって、3万件とかになるんだよ、リツイート数が。だからすごいな、やっぱりこんだけコミックマーケットの人たち多いから、うん、興味持ってくれてんだなと思ってさ、どうでしたとか楽しかったですかとかあるのかなと思ったらさ、はい、なんか結構お前なんだ、あ、有吉オーラゼロだなとかさ、はぁおい待って待ってってさ、お前、うん、
はい、お前らどんな格好してんだよ。お前らどんな格好してんだよ。www.jfn.je/dreamer Stay Night Dreamer。 いやだからさ、そうやってさ、はい、俺だって全然郷に行った郷に従いでさ、言うことも聞いてさ、うん、失礼がないようにってすげえ気をつけてさ、我がにも松崎にも失礼ないようにさ、はい、してんのにさ、はい、すげえそんなこと言われてさ、はい、いや俺やっぱお笑い芸人もやっぱり結構マイノリティだしさ、オタクの人たちも結構マイノリティの人たちだと思ってたからさ、結構いいのかなと思ったら、やっぱああやって集団になるとやっぱいじめにかかるんだな俺らをな。俺をな、そんなことはない、結構ひどくない、そんなことはないですよ。いや怖かったよ俺、逆に正直あの途中覚えてます、あの西に行くみたいな時に、うん、すっげえ丁寧に道を教えてくれた人いる。いやすげえ、だからああいう人もいるけど、うんうん、いや全員が全員そんな人じゃないよっていうのは世の中全部そうだからね。でもお前らどんな格好してんだって。じゃあなんで俺のことなんかオーラねえな、おじさんじゃねえかっつって言って、お前らもおじさんだろっつって。おじさんだらけだったぞお前。まあまあまあ、もうグーの音も出ませんけど。大丈夫、来る人 JF 群馬。有吉さん、僕はコミケで12年間サークル参加しているオタクですが、うん、有吉さんの事前にマナーを調べ、郷に行ったら郷に従う精神感動しました。中には冷やかしだオタクを見下しに来てるんだと誤解してますが、有吉さんの真摯な態度に勃起と震えが止まりません。なんで勃起するの。冬のコミケでは有吉さんの同人誌を作ろうと思います。やめてください。どうせ、ま、俺が殺される漫画なんだろう。殺俺をいじめるんだろうどうせ。いや、そういういじめないでよ。だからなんでそんな意地悪すんのよ。してないしてないですよ。集団になったらすげえやってくんじゃん。いやいや、そのな、な仲間なのかなみたいな。俺たったお前、うん、はい、たった一人だと、まあ、西堀なんてお前もうその辺のもう犬と一緒だから。犬ぐらいの戦闘力しかないんだから。水素水のおじさんと水素水も持たない首輪なしの犬が一緒に来てて、なんでお前90回のモンスターたちが俺らのこと攻撃してくるんだよ。怖いな。攻撃してない、してないですよ、やめてよ。そうね、まあそんなのかな。まあでもそうよ、だからどうしたの、買った、買い物した、いっぱい買いました、まあ、いろいろ買いましたよ、はい、どれぐらい使った、松崎は。僕でもそんなに2万ぐらいですからね。使ったね。使うの、そうです、まあそれぐらい、まあ、でも1冊そんな高いもんじゃないでしょ、だって、まあ、500円とか平均500円ですね、はい、だってあれだぜ、だって今日なんか朝ちゃんと見ていったんだ、いろんな情報番組、俺マジで本当に豪に行ったよ、豪にしたぐらいで、俺そこでなんか生意気なことしたらすげえお前ら意地悪してくるからよ。なるべく意地悪されないようにと思ってよ。500円玉とか小銭とかいっぱい用意していった方がいいっていうのを見たから、俺家のあの小銭入れのところから500円玉結構何枚か20枚ぐらいちゃんと持って、迷惑かけないように俺500円玉財布にいっぱい半端に詰めてお前行ってよ。買い物さえしなかったけど、タクシー運転手に迷惑じゃない。タクシーの運転手にはあれだよ、まあ、カードでちゃんと払って、うん、コミケではちゃんと500円玉やってと思って行ってで、まあ、やってんだぜ、まあ、それなのにお前なんかさっきツイッター見たらお前なんか有吉が聞いて草だなって、草だなってあれ笑いのことで W で草が生えたみたいに言うから、はい、草だなって言うんだろ、はい、独特なお前らの独自のこと、謎の言葉で、まあまあ、ネットの中、ネットの中の言葉だろ、はい、ありますね。相撲さんが美人をやっちゃった時に金星っていうのと一緒だろうよお前さ。そういう特殊な言葉な、 なんて言うんだっけ、特殊な言葉。バレちゃってるけど、インゴでお前はバレないと思って、お前バレてる。いやそれバレないとは思ってない、別にいいけど、
いや別にいいけど集団でやってくんねかっこ悪いだろお前ら、お前らそういうの一番嫌いなんじゃないのか、お前らって体育会系の連中とか、まあ、ヤンキーのことなんか言うんだろう、ドキュンとか言ってバカにしていじめとかやってる連中暴力だってバカにして言ってんのに、なんで俺言うこと聞いておとなしくしてる俺をお前ら集団でいじめてくんだろう、体育会系の怖い連中と変わんないじゃないかやってること、いじめないでくれよ。だから有吉さんは敵じゃないってことですよね。そうだからお前ら、お前ら二人が謝れ俺に。え、なんで嫌なことしたやつがいるんだから俺をおとなしくしに500円玉握りしめていってんぞ。いやそれはすごいいい、偉いです。偉いだろ。それはすごい偉いです。言うこと聞こうと思って迷惑かけないように一万円札とかもうひどいもんですよ。謝れよ、はい、ま、いい松崎でいいじゃん、お前側は俺を助けてくれたから。いやいや僕松崎お前地下90階からお前、いやいや地下90階に行っただけですよ僕って笑ってお前地下12階の連中に攻撃させたんだろう。そんな偉い立場じゃないっすよ。西寄と俺がどんな惨めな思いでなそば食ったか、そば食った疲れたなっつって。カツ丼も喉に通らなかったわ。そばだけだわ。そう喉を通ったの。ずるずる。謝ってくれよ。わがお前わがわいい松崎が。謝ろうか。ごめんねっつって。じゃ気が済むから。謝ろうか。じゃあ我々を代表して代表して、はい、じゃあ松崎がちょっとあれそうにこれで収めていただけますね。いいよ。はい。有吉さん、あのせっかく500円集めて500円来てくれたのに、うん、それなんか。うん、ネットの用語とかで、すごいバカにした感じの、うん、ツイートをしてしまいまして、うん、本当に、すいませんでした。うん、別に気にしてないからいいよ。なんだこの会話。心の広い先輩でよかった。よかった。気にしてねえのかよ。いや、だからね、総括としてはね、やっぱ冬がいいんだな。まあ、気づいた、はい、暑さで言えばそうですよね。だから、絶対冬の方がいいね。初めて行く人は絶対冬の方がいいと思います。まあ、分かった分かった。はい、すげえ分かったよ、はい。でね、俺はね、結局のところね、先週ちょっとハワイに行ってたんですよ、番組で。はいはい、最高ハワイハワイ最高この世の楽園ハワイからコミケ結構すごかった。もう人いきれがやっぱり人混みですか、まあ、湿気とか、まあ、まあ湿気はそうですね。あまあまあハワイ、ね、いやハワイと比べんのずるいわ。それハワイ勝ちますよ。ハワイと比べんのなんかずるいな。ハワイ最高だったぜ。さっきと顔が全然違うもん。だってハワイに意地悪されてないからね。だからですか、いやいやいや、まあ、去年みたいな LINE いじめみたいなのなかったんですか。去年みたいな LINE いじめはもうなかったよ。最初からもう LINE 入らなかったから、俺グループに。LINE いじめだから。去年ちょっと渡部さんに LINE いじめ受けてたから。去年はハワイ最低だったんだけど。今年は LINE いじめもないからハワイ最高だった。楽しかった。うん、楽しい、最高。ハワイ最高。いや、まあ、コミケ、まあまあ。まあ、まあ、でもいい、楽しかったよ。初めて行っていい経験だった。まあまあ、だから俺は悪いこと言ってないのに、お前らがすぐ悪いこと言うから。言ってないですって。もう収めてくださいよ。収めよ、収めよ。ぜひ、次冬に。はい。いや、冬、じゃあ、冬今度、じゃあ松崎連れてってくれよ。じゃあ、地下、壇上に90階に。わかりました。じゃあ、大晦日に。大晦日にやってんだっけ？大晦日ですよ。マジ大晦日かちょっと考えさせて。大晦日ですね。ちょ、やあるけど、いっぱいメールを来てるけど、ちょっと、あれだったな。ね。夏。夏のやつもあるし、はい、コミケのやついっぱいあるね。あのね、ラジオネームプリンキー FM 富山ね。てめえ、有吉、巨弱だな。松崎さんを筆頭に俺らオタクはな、朝から晩まで3日間、あのダンジョンで戦い続けてるんだぞ。汗を何リットルかいてると思ってんだ。すげえ富山から。だから今後オタクには敬語使えよな。やめろってだから。まあまあそれは、まあ、これはいつもの状況。いいのね。武器を揃えてください。西回りコーロさん。
有吉さん、オタクアシスタントのお二人こんばんは。僕は去年の春からアニメーターの仕事してます。給料出来高制、1枚絵を描くごとに200円もらえます。1枚描くのに平均 1,2 時間ほどかかります。月収3万円から4万円、なかなかきついですが、辛いことばかりではありません。アニメファンの方からことあるごとにファンレタープレゼントが届き、励みになっております。うちの会社で作っているアニメの登場キャラクターの誕生日には毎回高級のお菓子と一緒にキャラクター宛ての手紙などが送られてきます。バレンタインデーには高級チョコを山のように届きます。女性ファンの方が男性キャラクター宛てに送ってくるのがほとんどです。松崎さん、若さんもたまには制作会社宛てにプレゼントやファンレター送ってみてはどうですか。どうせ声優のことしか考えてないでしょうと。最後最後なんですよね。まあまあすごいな。ラジオの黒い羊、アリさん、このメールは本日コミケ開催中、現地で震えながら書いています。まさか我らが軍人ロックスターがコミケに参戦するとは。オタクの間では小林幸子が CD を売るために参加した時以来の大物の参戦に驚きの声を上げています。俺のようなオタクでゲスナーは恐怖で震え上がり、熱いはずの場内が凍えるように寒いです。楽しんでいただけたなら嬉しいですが、もし何かにお怒りになられたならアンケートでご意見させていただきたいのでお伝えください。童貞方形無職ゴキブリ系男子唯一の生きがい、お願いだ、潰さないでくれと。潰さない、俺が潰されそうになってるんだ。潰さないです。ラジオネームおはよう日本。アリさん、松崎さんに確認お願いしたことあります。今朝6時過ぎ、朝6時過ぎ、コミケ会場の近くビルの前でフードコートのオープンを待つ松崎さんらしきお宅を目撃しました。私が見た松崎さんらしきお宅はフードコートがオープンすると同時に警備員の方が、危険ですので走らないでくださいって言っているにもかかわらず猛然とダッシュ、必死の形相で席を取っていました。もじゃもじゃの長髪を後ろで祝え、アイドルマスターの三浦あずささんがプリントされたシャツを着ていたので松崎さんかもしれないと思いましたが、ルール違反を平気でするような自己中心的チンピラクズオタク野郎が、あの大人気お笑いコンビ優しい雨の松崎さんだとは思いません。このクソオタク松崎さんじゃないですよね。信じていいですよね。 PS、 松崎さん首にかけてた薄いオレンジ色のタオル似合ってましたよ。松崎さん、ああ、はい、これ何ですか。これ僕ですね。なんで走ったんだ。いや走ってない、これ本当に走ってない。競歩の原理で、あの足はずっとついてる、ずっとついてるんです。見られてるぞ。見られたんだ。俺はルール守ってんのに。いやいや守ってます、本当に。本当走ってない、本当に走ってない。ラジオネーム森健、はい、有吉さん、本日コミケに参戦してきました。会場でチビでデブで不潔でもじゃもじゃの男性を見つけたので、優しい雨の松崎さんですよねと声をかけたところ、はぁ、あんなクソ気持ち悪いクソ方形童貞人間と一緒にするなと怒られてしまいました。あの童貞面の不潔人間は一体何者だったのでしょうか。何やってんだお前は。いやこれ僕じゃないですよ。そんなわけないでしょ。なんだよ。おいバカにし、一番バカにしてるねえかこの人。そういうような感じ。でもいるんですね。ね、みんな行ってる人は行ってますね。良かったですよ。まあまあなんかいい経験だったわ。でもまあ、うん、まあ冬かな、だからね。ちょっと暑かった。冬もう一回 リベンジというか、う、ね、もう一回行ってみようっていう気持ちはある。もうちょっとやっぱダンジョン進んでみないとなっていう思いはあるよ。だってもうちょっと下のダンジョンに行けばあれだろう、別にあの。いたかもしれないんだろ、天津飯もチャオズも。天津飯ひょっとしたら、いやすげえ深いと思う。タオパイパイもいるんだろ。タオパイパイ、いや意外といるかもしれない。チュンリーとタオパイパイのカップルがいたりするかもしれない。チュンリーはいます。いる、います。わ、だからもうちょっと奥まで行けるかな。ちょっと一旦ブレイク、はい。Stay Night Dreamer Live on air。いやだからやっぱりでもなんかクラブのイベントとかの匂いとはちょっと違うね。やっぱ男が多いからやっぱり。まあ俺なんか、俺は逆に言うと懐かしかったよ。高校の時にでっけえ柔道大会行った時の匂いだったよ。ああ、もう学生、もう柔道部の連中がいっぱい集まる会場の、はい、匂いだったわ。だからうわ出た、懐かしいなっていう男の匂いだった感じだね。特に今日はそうですね。確かにそうかもしれない、ね、男性多い日なので、はい、今日はじゃあちょっとエッチな日なの。そうですね、男性向けのそういうちょっと
エッチな本が多い日、多い日なんだから男の人が多いかとか、はいはい、なるほどな、そういうのがあるのか、だからもっと調べないといけないなこっちもないやいや、まあまあそのぐらいは聞いていただければ、まあまあ、はい、お教えします。ラジオの黒羊 FM 群馬、有吉さん初コミケお疲れ様でした。少しでも楽しんでいただけなら、いただけたなら幸いです、はい、おい松崎、はい、俺は今日東ホールでラブライブの同人誌を売っていた、はい、なんで来てくれないんだアイマスじゃないからかよし分かった、冬のコミケで松崎とダーリンハニー吉川のボーイズラブの同人誌作るから必ず来てくれよな。うーわー、必ず行きます予告 BL、 おいいですね。ラジオネームアニコ FM 長野、松崎がルール違反か、してないマジでショックだわ。いやなんでフードコートにちょっと走ったんだよ。いや走ってないんですよ1秒もあった、まあ、ちょっとは、まあ、急いでたんで、ね、誰か他の人に言ってたかもしれない ね、ちょっと急ぎすぎ、はい、はい、すいません。俺みたいにやっぱ我がの言うこと聞かないとしっかり、はい、何にもわがまま言わないちゃんとエスカレートも1個上げて、あー偉い動いちゃってますからね。結構そのコスプレのゾーン行ってももうずっと出口がなくてどんどん塞がれるんだ出口出口かなと思ったらなんか塞がれちゃってさ黄色と黒の棒で、はい、出れない、ね、ラビリンスかよって泣きそうだった。ちょっと一部の地域の方これでお別れ、はい、聞ける方引き続きお願いいたします。2015年8月16日日曜日、時刻は夜9時を回りました。この時間からお聞きの皆様、改めましてこんばんは、有吉弘行です、今夜のアシスタントはトップリード和賀と優しい雨松崎です。はい、東京半蔵門ビッグサイトから生放送で違いますよ、お届けしております。嘘になっちゃうんですね。サンデーナイト、ここからお聞きの皆さんもいらっしゃるんですもんね。あ、そうですね、はい、サンデーナイト佐野健次郎でございます。いや、その話一個もしてねえわねその話一個もしてねえわ急に一時切ってリボーン、ね、リボーンのデザインがレッドリボン軍のデザインと似てたりしますけどね一個もしてねえんですよリボン軍が、どうですかどうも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 佐野健次郎でございますなんかいいT シャツのデザインだねそれちょっとシャネだけやめなさいよ怒られるやだやだやだ、これは怒られるということで、まあ、今日コミケ行ってきましてね、はいはい、コミケのお話ちょっと興奮してしまって、ちょっと1時間させていただきます、ちょっとすいませんでしたね、コーナーいろいろできませんでしたので、はい、先週はちょっと深川くんスペシャルということで、ああそう、はい、ごちゃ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 深亮のね、深亮の言い訳ば言い訳ば言い訳がましいトークでね、ちょっと2時間お送りしましたので、皆さんちょっとヘキヘキしてもうゲロ吐いてんじゃないかなと。ラジオでゲロ吐いてたとしてもまあそうですね。いや、ということで、まあ今夜のメールテーマは夏どう過ごしてますかというねことで聞いてます。暑い夏ですけど少しでも涼しげに過ごしてる人がいたら嬉しいですけどもね、ちょっと暑苦しい話がちょっと前半多かったんでね、コミケの話だとかね、ちょっと私がいじめられたとか、あの被害妄想、被害妄想ですよね、そうですね、はい、被害妄想ですよ、被害妄想、自暴自棄そういうオープニングは自暴自棄なるべくね、ちょっともうせっかくもうお盆も終わりですから、ちょっと涼しげな放送にしていきたいなという、はい、ちょっと残暑も厳しいですけどもね、うん、いいですよ、いいラジオですよ、はい、ね、渋滞してると思います。皆さん、この帰省ラッシュまだあると思いますんで、はい、渋滞ですからね、あの運転中のお父さん、はい、ね、運転中のお母さん、はい、ね、トラックドライバーの皆さん、大変だと思いますけどもね、はい、ゆっくり、あの疲れた時はちょっと休んでもらって、ドライブインなんか寄ってもらって ね、はい、ちょっとやっぱりもう1時間も2時間も変わりませんから、はい、2時間ぐらいちょっともう寝てね、
仮面取って、はい、帰っていただければなと思います、うん、ね。そう、事故を起こして死んじゃったりしたらね、本当にあのお化けになっちゃいますから。おお、またそのお化けになっちゃう、まあまあまあ、お化けになっちゃうから ね怖いから気をつけてくださいね、とね、はい、ありがとうございます、だから皆さん夏はどう過ごしてますかというメールを送ってくだされば嬉しいです。はい、はい、じゃあアドレス言いますか、はい、アドレスいいですよ、もう、はい大丈夫ですね、もうホームページからね、有吉弘行のサンデーナイトドリーマーのホームページからちょっと侵入してきてください、はい、ハッキングしてきてください。ハッキングじゃないでしょ。ハッキングじゃない普通ですよ、だからね、まあ、先週録音だったのはちょっと深川くんで録音だったのは、あの、私がちょっとお仕事でハワイの、あ、ハワイって言わない方がいいかな、ちょっとアメリカの某常夏の島。いや、もういいですよ。もう今さらいいですよ。もう分かってます。なんなら、あ、あれかなっていうの分かりますから。結構、まあ、あの、愉快なメンバーたちとね、みんなで行きましてね、はい、まあ、まあ、例年通り結構、朝、まあ、日が出てる間みんなで一生懸命仕事して、はい、日が沈むともう結構なるべくもう打ち上げ、うん、ご飯食べに行って、はい、もうね、なるべく早めに寝てまた次の朝早くからっていうサイクルなんですよ、はい、ハワイっていうのがほら、まあ、そういうサイクルだから夜遅くまで店もやってないですし、あ、ハワイって言わない方がいいな、ちょっと、まあ、アメリカの某常夏の、分かっちゃいいですもん。言ってもうあと分析言っちゃうんだから、だからちょっと、まあ、楽しいんですよ。だから打ち上げがみんなね、ご飯食べてお酒ちょっと飲んで、普段そんなことしないじゃない、みんな芸人同士仲間だっつっても、なかなかそんなご飯食べに行く機会もないからさ、楽しいんだよね。で、小峠行ったのよ今回。おう、はいはい、小峠なんて俺もほら全然別にそんなに付き合いもないからさ、そう、仕事でチラッとはあるんだけどさ、うんうん、結構びっちりご飯食べたの初めてぐらいだったよ、うんうん、カラオケ行ったりしてさ、ご飯食べてハワイのなんかカラオケみたいなところ行ったりしてさ、さあさあ、まあいろいろあんの、まあいろいろ話はあんだよ、まあ吉村ほら、のぶしこぶしの吉村がもう2日しかいないからもう大盛り上がりでさ、もう大暴れしてさ、ダンス踊ったりさ、いろいろあんだけどさ、小峠がさ、カラオケ歌えてたらさ、満を持した顔でさ歌うのがさ、ブランキージェットシティなのよ。有名なの。いや、なんか、ゴッドタンとかでね、パンクみたいなのが好きみたいな。ブランキージェットシティ、いや、俺らもさ、知ってんだけどさ、うん、結構改めてカラオケで歌詞見たら衝撃的でさ、うん、なんだっけな、スーサイド自殺 ね、 そうですね、スーサイドパンティーストッキング、あ、なんかあった気がする、キャンディーグリーン、スーサイド、パンティーストッキング、そのトーンで言われるとちょっと、いや結構、いや久々にちょっと歌詞見たら衝撃的でさ、なんかもういろんなブランキーの歌歌うんだけどさ、もうとにかくキャンディーグリーン、スーサイド、パンティーストッキングってそのハワイにいる間でずーっとその歌詞が頭ぐるぐる回っててさ、それもっとなんかこうシャウトしてるわけでしょ、パンティーストッキングみたいなことじゃないでしょ、そうなっててさ、もうずーっとなんかみんな車乗っててもさ、なんとなくみんなの口元見てたらさ、パンティーストッキング耳残っちゃってる、パンティーストッキング、いや、なかなか小峠も大変だったな。一旦ブレイクします。さあ、東京ハンドの JFN スタジオから生放送、有吉弘行サンデーナイトドリーム、こういうの見ると夏どう過ごしてますか、はい、というのを、ね、皆さんいろいろと送ってくださっております。ラジオのコマンド吉田、僕は農家なのですが、
一昨日までずっと小麦やビールの麦の収穫をしていました。朝は麦を刈り、夜は一緒に働いたおっさんたちと焼肉を食べるという毎日。普通の仕事をしている友達がフェスに行ったりしているのを見ると羨ましくてたまりません。でも逆にレックもいつかどっかで休みあるんだろ。そうですよね、空いてるところで遊んでたりしますから、ね、逆に言うとなんかいいよね、そっちの方がね。お盆とか集中して、うん、まあ、どこ行っても休んでますからね、だけどコミケはいけないけどね残念だな、残念だな、行かせてあげたいな。さっきこの8時台と9時台の間の5分の休憩の時に、はい、松崎さんから、はい、同人誌いただきまして、はい、お土産だということで、はい、ちょっと拝見させていただいたんですけど、はい、エロすぎるだろ。ありがとうございます。ありがとうございます。やっぱ目が肥えてますから。スケベな本を、スケベな本を俺に渡すなよ。この前もスケベなゲームを俺に渡してたし。ご所望だった。ご所望じゃないわ。いい加減しろ。ご所望だったの。マックでできるエロいゲームが欲しいって言うから。おい、口が軽いじゃないか、随分。ラジオネームルサンチマン。僕の夏の過ごし方ですが、地元の花火大会がありましたが、僕の家はマンションの最上階だったため、はい、地元の不良たちが登ってきて騒ぎ立てました。僕はただただ震えて家で不良が去るのを影を潜めて待っていました。翌日僕は彼らの捨てたかき氷の処理をしていました。有吉さん、僕は花火大会が怖いです。いやー、警察呼びなさいよ。ラジオネームオクロックマイクス。僕は今年の夏初めてビアガーデンに行きました。ビアガーデンには可愛い店員やこちらをチラチラ見て男に飢えている女がたくさんいて声をかけて一緒に飲んだり連絡先を交換したりしてとても楽しかったです。思い切って外に出るといういいことがあるなと思ったので、あと3回は行きたいと思っています。ビアガーデン最高。マジで本当ですか。いや、そんなことあるんじゃない。そうなんですか、ビアガーデンって。いいじゃない、なかなか珍しい。そうですね、珍しいお便りですよ。どうせ嘘だろうけどね。結局言われちゃうんですか。トマトシャーベットFM 徳島。今年の夏はお金がないので毎日スーパーの広告をチェックしながらお買い得商品を探しに行くのが日課になっています。安いお菓子、洋菓子いっぱいやりますよ。どんなめちゃだ。夏っぽいやつ送ってこいや。せめて幸せそうでよかった。なんかいろいろございますけどね。まあ、相変わらずコスプレ系、コスプレじゃなくてあの同人誌コミックマーケット系のやつもあります、はいはい。ラジオネーム和製ベルガー FM ミエ。アリュさん、チュンリーのコスプレイヤー結構いますが、今年注目を浴びていたのは、あ、今年注目を浴びていたチュンリーは阪神のマートン選手みたいなヒゲ面の外国人男性です。まあ、まあ、そういう男性がそう女装のコスプレをするみたいなのだ。そう、美人だと思、美人のコスプレがいると思ったらおっさんだったみたいな、はい、これだけみんなが必死にしなきゃ理解できないようなメールです。急に誰が怒られたの。急にぶった切って誰が怒られたんだ。ラジオネームルサンチ、ごめんなさい。 FM 長野。アリアスアロハー。ハワイに行ってきたということは、我々旅行に行けないリスナーにお土産なんか買ってきてくれないのでしょうか。せめてコミケのお土産でもいいのでお願いです。バイトクビになってお金もないのでお土産をせめてください。惨めだな、恥よ知れ恥よ。やったじゃん。毒でしょ。やるよ、じゃあ俺のあれ、なんか同人誌。俺の同人誌はもらったものを。あれ俺家持って帰るの嫌だわ。いやいや、一応僕が有吉さんのためにと思って買ってきた。だけどそれリスナーのための方がいいだろ。まあそっかな。ちょっとハードだから嫌なんだろう。いやー、こんなエロいもん読んでんだ松崎と思われるのが嫌だ。そこはいいじゃないですか。まあそう、まあそのおかず紹介するようなもんですから。おかず紹介ってなんだおい。いや、ちょっとふざけんなお前。生放送やってんだぞお前。すいません、はい、コミケ気分でやってんじゃねえぞお前。本日発生します。ラジオネームイープンリチャ。富山有吉、
コミケで泣きべそ書いて小便漏らしたらしいんだ。俺たちの領域に入ってきた罰だ。来年はおむつを履いてくるんだな。優しいなぁ。はぁ、アドバイスくれたんだろ。まあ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 、まあね、しょんべん漏らしてねえって言えばいい。こんなこと言ってた本当はあれだぞ。はっきり言って俺の時計、トンネルズの番組で買わされた時計、これな、水深3000メーターまで OK だぞ。いや、人間がダメでしょ。人間が3000、これでぶん殴ってる。これでぶん殴ってる。水深3000メートルまで OK の時計でぶん殴ってる。関係ねえんだよ。やったことないでしょ。それだけ圧に耐えられるかよ。この時計をパンティストッキングの中に入れてぶん回してな。振り回してもぶん殴ってやるよ。水深関係ねえんだよ。やめた方がいいですよ。っていうことでございますけどもね。どうだったんですか、結局コミケの総括としては今年の総括。我がはどうだった？そう、過ごしやすかったです。過ごしやすかったっていうのが一番か。人出は多かったのか、去年の。いっぱいいました、いっぱいいました。すごい、うん、はい。どうだ松崎。まあそうですね、基本的には過ごしやすかったですし、雨も降らなかったんで。そうか。そうですね、ただコミケのスタッフさんが、うん、多分新しい人が多いんだろうなっていうようなのをちょっと感じたんで、うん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 、ちょっとだから何があった？ちょっと列の形成とか作るのがちょっと、うん、もたついてたかなっていうのあったんで、これからに期待かなって。うるせえわ。お前はフードコートまで早足で行くな。席取らないとダメなんですよ。席取らないとダメなんですじゃないんで、食わなくていいよお前みたいなもんは。いや、食わなくて、作戦会議してるんですよ。作戦会議なんてお前そこら辺でしろ。家でしてこい。まあそりゃそう。当日何人組で行ったの？6人。6人で行く。はい。うちらのところはそうですね。あ、そう。はい、6人っていうことは、じゃあハッカーがいて、なんか爆弾犯、アベンジャーズみたいな、ね、爆弾犯と喧嘩が強いのとナンパ師とセクシーな美女と松崎か。いや、オーシャンズイレブンじゃねえんだ。そこに入れていただけるのであれば喜んでますけど。オーシャンズシックスダメよ。松崎率いるオーシャンズシックスでコミケを攻略するっていう。うるさいの、何でコミケ攻略って。全員同じ仕事でしょ。その6人だから、これだから今年コミケ前行って、まあ次行くか行かないか別だけど、うん、だけど高井さんとか、はい、だぜ辻君とか興味持ってまたちょっと行ってみようかなっつってたぜ冬。ああ、こういうもんよ、だからやっぱり、うん、だからあんまりいじめとかないようにねしていかないと。そうですね、排他的なのはちょっとあんまり良くないよ、はい、それは企業がいっぱい入ってくるのは嫌だろうけど、そりゃ我々一般の人が入ってくる分にあんま怒んないでよ。あ、そうですね、はい、そんな怒ってはないよ。それはやっぱ次はね、フラワーフェスに勝ちたい。そうだね、うん、フラワーフェスティバルなめんなよ。日本で3番目の人出だからな。ゴールデンウィークで。舐めんなよフラワーフェスティバル。舐めてないですから。でも妥当ですね。妥当じゃねえ、倒すもんじゃない、共存共栄していこうぜ。かっこいい。超かっこいい。だから来年はだからそうだな、だからやっぱりフェスだな。お。フェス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 。女装して新妻はコスプレの方が似合うよ。女装女装でコミケは来ないです。コミケは来ないですけど。だから来年は長島かな。ああ、長島と一緒にフェスかな。サマソニーですか今やってる、はいはい、フェスっちゃおうかな。いや、フェス行く人のイメージそれなんですね。多分フェスっちゃおう。それは外だからな。暑いよな、あれもあれで。まあまあまあ、そうですね。ずっと、うん、ずっと音楽見よう。レッドホットチリペッパーズ見に行こうかな。それこそすごい人混みなんじゃないですか。そうよ、すごい、すごいだろ。ソニック、ソニ
フェンスってすごいだろ。誰なの、声優なの、なんだっけ、すぎちゃんだぜ、すぎちゃんフェンスちゃんだぜ、フェンスちゃんだぜ。スネイナイトドリーマーライブオンエア。Sunday night dreamer。 いやだからやっぱりちょっと良かった、いろんなもん見れてね。やっぱ来年だからもう、うん、いいわ。だから連れてってもらおう、ワイルドフェスちゃん。いや、ワイルドフェスちゃんはどこに長島さんやってくれますか。ワイルドフェスちゃん、あのお前のそばにいつもいるぜ。ワイルドフェスちゃん、ワイルドフェスちゃん、ちょっとレッドホットチリペッパーズ見たいだろ。うん、はい、来年は来ないぜ。なんだ、来ないの。残念だろ。うん、いや残念で終わりか。ワイルドなフェスだぜ。ワイルド、ワイルドでもね、お前が見たくてもいつだってそれ見れるもんじゃないぜ。それがフェスだぜ。いや、そうだよ、難しいだろ。フェスちゃん難しい、うん、僕ら分かんないから。フェスちゃん、ノラ・ジョーンズが来るぜ。ノラ・ジョーンズ来るんですか。わからないね。それがフェスだね。いや違うわ。大体なんか分かってますよ、来る人。ジョーンズが来るっつったらそれは目玉になりますよ。なんでそれ分かんねえんだよ。フェスちゃん。フェスはメンバー発表とは言わないんだぜ。なんとかって言うんだぜ。なんとか。なんとかって何ですか。なんだっけ。メンバー。ライナーノーツとかなんか。ライナーノーツ。ラインナップ。ラインナップだぜ。いや、もう、よくわからないね。出てくんとのやりとりがうまくいかないじゃん。向こうから聞こえてきたけど、なんかもっとかっこいい言い方があるぜ。メンバー紹介。ヘッドライナーって言うんだぜ。ああ、それメンバー発表とは言わないんだぞ。ヘッドライナー。知らないだろ。知らない。それは知らなかった。ワイルドだ。フェスちゃんも知らなかったでしょ。フェスちゃん。フェスちゃん。ワイルドフェスちゃんだぜ。全然。固まるだけ固まって何にも知らねえんだよ。ワイルドフェスちゃん。ワイルドフェスちゃんが知ってるアーティストの名前は全部ジョジョの奇妙な冒険から来てるぜ。知らねえ。そっちだぜ。ぐらいだぜ。知らねえんだよ。うん、それ以外は知らないぜ。あれだぜ。何が言ったっけ。レ、パープルヘイズだぞ。パープルヘイズいるんですか。パープルヘイズいる、いるかい。曲名、曲名かい、それは。また辻さん、曲名やりとりがうまくいかない、ね、曲名。いよいよ徐々にも詳しくできないか。あ、なんでしたっけね。アース&アースウィンドザファイヤーのぜ。ウィンド、これはあのカラオケのあの本をめくると一番目に出てくるから覚えてるぜ。アースウィンドウザファイヤーだぜ。スウィンドアンドでしょ。アースウィンドアンドでしょ。アースウィンドアンドファイヤーでしょ。フェスちゃん、フェスちゃん、アースウィンドアンドファイヤーでしょ。フェスちゃん、そうだぜ。いや、そうだぜ。何これ、何これ。メール、ラジオネームニラ、FM 岡山、夏ナリオさん、はいはい、冬のコミケで天津飯のコスプレするので僕の写真撮ってください。僕は高校の時に天津飯のコスプレを褒められたことがありますので自信あります。大晦日に会いましょう。いいね、やっていく、やってよ。ラジオに毒まむしサンダーユー、僕は毎日甲子園を見ています。炎天下の中汗を流す甲子園球児もいいですが、何より脇が全開女子高生チアリーダー見るのがとても楽しみです。有吉さん、コミケなんか行かなくてもエロは溢れています。これはもうあの条例に引っかかりますからね、こういうことして。そうですね、エロって言っちゃいけない。ドクマンサンダーユーさん、警察に連絡しようって言ってください。そこまでじゃなくて、そこまでじゃなくてですよね。ラジオのルサンちゃんは FM 長野、僕は夏休み自動車の教習所通っています。このパターンあるわな、そりゃそうだ。ああ、マニュアル車をいずれ華麗に乗りこなし、サークルの旅行かなんかで女の子を脇に乗せカーセックスに持ち込んでやりたいと思います。
いいね、夢が広がりますね。今時マニュアル車取るのなかなか大変だ、無駄よ、無駄っちゃ無駄よ結構。あ、そうなんですか。なかなかマニュアル車ないからね。でもまあ好きなんだろうね。ラジオにパンパース交換条約 FM 長野夏過ごし方。僕は今日マグロの血合いを買って焼いたり生で食べれそうなところ生で食べたりし血合いはみんなが捨ててしまうゴミ扱いされるようなところなので安く大量に買えました。今日はもうお腹いっぱいです。血合いだって美味しく食べれるんだ、僕も血合いのように行きたい。偉い、いい、うん、偉い。これだって江戸時代はだってマグロのトロ捨ててたって言うんだから。ああ、ね、そうだよ。だからこうやってもう何年か後にはみんなが血合いを奪い合うようになるかもしれない。黒いとこ。ラジオネーム、ねえ、まあいいか。だからそういうことだからね。お二人もそれはコミケのことはちょっと詳しいし参加してるかもしれないけど、はい、フェスのことは何にも知らないんだろう、ね、いやフェスちゃんも知らないでしょ。お前のフェスのことは何にも知らないんだろ、ね、フェスちゃん知らないでしょ。わがちゃんの来年会おうぜ。いや、 いやもう出てこねえんだ来年は。曲行くぜ。はい、Send us a message using the form on the Sunday Night Dreamer homepage www.jfn.com JE/Dreamer Sunday Night Dreamer。さあ、東京半蔵門 JFN スタジオから有吉弘行と、トップリード若と、優しい雨松崎がお送りしているサンデーナイトドリーマー。ちょっとね、メールもね、何件か来てるんですけど、はい、今日メール多くてね、いろいろ。はい、ラジオネーム水平リーベ僕の船、FM 山口。ワイルドフェスちゃん、質問です。やばい。聞いちゃった、ね。夏フェスで食べたい食べ物なんですか？ちなみにどんな女性と夏フェス楽しみたいですか？夏フェスで食べたいもの？夏フェスで食べたいものは、俺、あれ、キャラ変わってねえから。夏フェス、鶏肉の甲羅煮だぜ。あ、大丈夫かな？外ででしょ？外で。腐ったもん食べるぜ。いや違う違う、ワールドだろ。ワールド、ワールド。ちなみにどんな女性と夏フェス？調子、こいつさんみたいになってるんだよ。お母さんだね。ワイルド長州ちゃんだって。優しいだろ。ラジオネズミ後輩フェスちゃん、質問です。今一番やりたい女は誰ですか？トリンドルレーナだぜ。普通かよ。DJ 香織とかじゃねえんだよ。DJ 香織はトリンドルレーナ。年が一緒ぐらいだぜ。わかんねえけど。そうなんですね。ジュジュも大体年一緒だぜ。そうだ。ジュジュと DJ 香織はアメリカ時代に付き合いがあるぜ。おお。友達だぜ。おお。フェスちゃん。うん、フェスだろ。いや、ワイルドだろ。ワイルドじゃない。ワイルドだろ。そう、フェスだろって言われても。フェスのことを教えてほしい。フェスちゃんには。フェスっていうのは、フェスティバルの略だ。いや、それは分かってる。なんとなく分かってる。うん、そのぐらいは。コーナーやります。はい。フェスちゃんでね、30分持ちませんから。残り30分フェスちゃん無理ですから、コーナーをちゃんとやりますよ。行きましょう。はい、ありますか、はい。話したくない。ラジオネーム、不要義務。萩本欽一さん、大学の野球部で LINE いじめに遭ってるって本当ですか？話したくはない。合うだろ。そりゃ合うだろ、お前。いや、合うだろ。70だぞ。まあまあまあ。わかんないでしょ。ラジオネーム、ルノワール野口、うん。一国道さんって、しこってるとき人形は喋らないんですね。どっから見てんの？見てんのかよ。精子が、早めに出るよ。遅れろよ。遅れてんで、遅れたくないよ。早めに出ちゃう。そこ早いの？そこ早いの。がっかりされちゃう。じゃあね、おまっとさんでした。佐野健次郎さん、念のため確認いたしますが、僕のチンコを無断転用してませんよね。誰のもしれない。話してよ。
ちょっと写真だけは撮らせたんじゃないじゃん。いや、なんのデザイン。いや、なんすかな。いや、ちょっと写真だけ撮らせた。いや、どうせあれで T シャツのデザインするんでしょ。いや、違う違う。写真だけ撮らせた。だからちょっと気にしてんじゃない。無断転用されてないね。そうね、うん、気をつけて。だから話したくない。はい、あげときます。パン。ラジオの夜嫌いの夜行性、草野仁さん、風俗嬢でも気に入らなければ容赦なく浴槽へ没収とするって本当ですか？そりゃそうだろ。そりゃそうだろ。らしいですけど。風俗とかないじゃないですか。ラジオに起きてるし。谷原章介さん、うん、アタックチャンスの時、ちょっとだけ尿漏れしているらしいですね。なんで？から入るから。君たち本当にプロレスだなの時もそうじゃない。あ、その時はちょっと、で毎回アタックチャンス。音で表現する。そんな霧吹きみたいな感じで。あ、じゃあ次は映画コーナーリリコさんです。なんでそこで気合入っちゃったんだよ。そのコーナーいいよ。なんならトイレ。リーコさん喋るから。ラジオネームタイガーパカット。原監督、風俗嬢のおっぱいをグータッチで触るのやめてもらっていいですか？グータッチだけど、ちょっと中指のところだけ一本剣みたいにちょっと尖らせて。その時だけは。ちょんと乳首触ってんじゃん。そんな持ちネタみたいに使ってんの。ラジオネーム、ボンテン。アマチマリさん、JAL の CM 決まったって本当ですか？ニックキだろ。飛行機の一番後ろの席でセックスしたんだから、町真理さんは。ジャル的には一番許せない相手だろう。この、そのニュース引っ張ってるのこれぐらいですよ。この番組ぐらいですよ。この番組と天地さん本人だけな。このネタ引っ張ってる。ラジオのタイガーアッパーカット。荒木博彦さん、ギンギンに勃起したことジョジョ立ちっていうの本当ですか？やめてほしいね、こういうちょっとアニメファンからしたら。荒木博彦先生の漫画術の本いつも持ち歩いてるからね、俺。いつでも漫画描けるように。描けるように描きたいんですか？描きたい。そう。はい、ワムいやいや、急に出てきた。フェスちゃんでもねえし。フェスちゃんでもなんだよ。いるんですか、じゃあ、ジョジョに。そうだ、ああ、フェスちゃん。それはそういう。ジョジョのキャラクターは結構洋楽のバンドから。ジョジュさんじゃないじゃん。ジョジュさんでしょ。それ、ジョちゃんなんですよ。ジョジュさんと、ケツメイシのメンバーは仲がいいぜ。いや、意外だろ？長州さん。意外だろ？いや、意外長州ちゃんなんつって。ああいうのめっちゃけど、意外長州ちゃんの。橋本慎也の蹴りは結構強かったぞ。長州ちゃんね。いや、そうだね。意外でもないよ。意外でもね。以上。続いてはね、あうあう。アウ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 有料チャンネルアウアウ、はい、プログラム考えてます、はい、今ワウワウの方ではシティボーイズライブをよくやってますね。あ、そう、はい、結構やってますよね。結構やっております、はい、ラジオの三平、えなりかずきの風俗担保、風俗業界の厄介者えなりかずきさんが日本全国の風俗店徹底リポート。そんなことされたら行っちゃうじゃないかの決め台詞とともに濁ったザーメンを四方八方に飛び散らせます。濁ってるでしょ。毎週日曜夜朝8時から。早い。なんでだよ、なんでだよ。そんなことされたら行っちゃうじゃないか。あげときます。パン。ラジオネーム起きてるし、アウアウだから実現した企画、民放各局、一見地味だが絶妙にエロい大人な女子アナたちのトークの宴、日本テレビ森文、テレビ朝日大下陽子、TBS 小倉弘子、
テレビ東京森本智子、フジテレビ阿部千代、やっぱりトークテーマは今だから言える濡れちゃったあの仕事教えます、アナウンスのプロの言葉攻め、脚局ナンバーワンビッチはこいつだ、なぜ男性アナには虚婚顔が多いのか今夜あなたの股間の大雨警報をお知らせします。天気予報のイメージじゃないです。痛いですねこれは。なんで虚婚顔が多いの、男性アナウンサーって。ラジオネーム三平、プロフェッショナル仕事の流儀番外編、座布団で飯を食う男山田隆夫氏が座布団を持つ時の親指の位置、中指の角度、人差し指の添え方、薬指と小指の遊ばせ方などを徹底的に語り尽くす12月31日23時55分から生放送生放送年またぎはぜひ山田さんで急に終わっちゃうね。ラジオネーム、どうしようかな、ラジオネームね、悶絶、はい、オーラが見えなかったら即ゴング、スピリチュアル女子大生知恵 VS ケビン・ランデルマン、オーラ騒動ついに決着の時が来た。ルールは簡単、知恵さんはリング上でケビン・ランデルマンのオーラの色を見ていただき、ジャッジ三脇博が不正解と答えれば即ゴング。果たして知恵は本当にオーラが見えるのか、はたまたケビン・ランデルマン相手にまさかの勝利か、乞うご期待。なおこの番組は遺族の意思を尊重し放送いたします、ご了承ください。なと以上アウアウでした。 Stay Night Dreamer Live on airSend us a message using the form on the Sunday Night Dreamer homepage. www.jfn.je/dreamer. Stay Night Dreamer. さあ、ということで最後はね、期間限定のコーナー、私オタクです。はい。あなたが何のオタクなのかを教えてもらうコーナーです。はい。はい、聞きたい。こうやって。でね、ラジオネームギガント、私は戦車オタクです。戦車、うん、最近気になるアニメ見ました、はい、ガールズ&パンツァー、通称ガルパン、はい、パンツァーとはパンツではなくドイツ語で戦車の意味です。女子高生たちが学校で華道や茶道と同じように戦車道を学ぶという内容です。戦車の描写がとてもリアル、ミリタリーオタクにしかわからないであろう小ネタが随所にあり、最後まで楽しく見れました。アニメの舞台は茨城県大洗町、海岸にはサーファー、観光地には家族連れやリア充が多い。ただ商店街にはミリオタやアニオタの聖地巡礼者が多い。商店街も店先にキャラクターや戦車のパネルを設置したり、戦車に似せたトンカツ、パン、寿司を作ったり、アニメで食べられていた串カツや肉じゃが販売してます。お店の方もアットホームで親切、ぜひ皆さんも聖地巡礼してみては。あなたが何オタか聞いてるだけで、こんな宣伝しろなんて言ってねえよ。いいね、共同1聞いたら1答えてくれりゃいいの1聞いて10答えるのが松崎の悪いとこ。いや僕のラジオに水菓子、まあ、ありますけど、はい、私はジャップ火災オタクです。ジャップ火災とはタイに伝わる抗がんマッサージで勢力増強、回復のために行われるものです。必ずしも性的サービスというわけではなく、男性が施術者の場合も多いです。私はその気持ちよさと、もしかしたら握りつぶされるかもというスリルがたまらず、足しげく五反田に通っております。夏バテですっきりしないなと思ったら、ジャップ火災、試してみてはいかがでしょうか。初期の、サンドリで、岡本真理さんが、金玉揉んであげようかと言っていた音声を今でも大切に聞いています。言ったの言わしたんじゃないの、言わしたんですかね。そうか、これはなんかあるんだよね。なんか俺も聞いたことある。なんか昔西原理恵子さんかなんかの旅行機かなんかでよくなんか乗ってたら、なんかタイのワットポーっていうあのマッサージの総本山のお寺みたいなところであるの、おばあさんが金玉マッサージの達人で、金玉マッサージされたらちょっと痛いんだけどスッとする、なんか腰のところが抜けたような感じしてスッとする。性的なことじゃない、性的なことじゃないから、それでちょっと反応しちゃったりするとおばさんたちが集まってきて、あの立ってる立ってるって笑われるみたいなのがあった、旅行機みたいな。そういうんじゃ性的な意味じゃないからね、はい、というのがあるんだよね。
松崎みたいな、えって言うな、お前みたいな変態が、何お前、お前みたいなクソ変態野郎が、お前、ワットポーのマッサージでおばさんたちが立ってる立ってるっていう和やかなエピソードで、ええー、じゃねえんだよ。いや、なんか。ハゲかよ、お前。いや、なんで僕の悪口でハゲ選ぶんですか。むしゃむしゃだな。なんで唯一間違ってる悪口選ぶんですか。いっぱいあんのに。デブでもブスでもいいですよ。ラジオネーム、ニューデルおしっことん。尿デルおしっことん。キモータ先生、松崎さん質問です。はい、僕も二次元アニメオタクなんですが、最近アニメ声優によるアニメキャラライブをどう受け止めていいか悩んでます。松崎先生、目の前で歌う声優さんを三次元の女性として許容しているのか、はい、あくまでも二次元のキャラとして見ているのか教えてください。萌えキャラ界のあずさは軽音のあずちゃん、あずにゃんこと中野あずさだけです。あ、うん、それはいいですけども。声優さんのコンサートをどういう風に見てるの？それは、3次元の声優さんの向こう側に2次元のキャラクターを見てます。あ、じゃあもう霊視みたいなもんだね。霊視、それこそもう上場。そうね、後ろのだから、ね、声優さんの後ろにいるスタンドを見て応援してるってことだよね。まあ、あの声だけはいただいてってことでしょ。まあ、実際の後ろとかよりもそのどうあの、うん、キャラクターを表現して、うん、ステージをこなすのかっていうところを見てるので、うん、だからその声優、まあ、だから声優さん自体が好きな人もいっぱいいるわけです。はいはい、もちろんそれもいますし、その動きとかもそういう感じでがそのキャラがやるんだろうなっていうようなダンスとか、あ、してくれると嬉しいってこと、やってる方がいいなっていうことですね。はい、なるほどね。ラジオネーム、ブラザーフットオブスティール。満足してんじゃねえ松崎お前、はい、うまく答えられたなじゃねえんだよ。いや、うまく感じ、いや、なんでハゲ、ハゲじゃない、よく見てくださいよ。ごふさふさ。ラジオネーム、ブラザーフットオブスティール。私はプロレスオタクです、うん、なので男好きの松崎さんには特別に私のおすすめ男子プロレスラー紹介したいと思います。あ、はい、まずはハズレなしイケメンですら、棚橋博士くん、いぶし光太くん、BB ハルク君あたりが今は主流ですね。次は包容力があるガチムチ系、中西学君、藤田和幸君、関本大輔君あたりがいいですね。次はちょっぴり不思議ちゃん系、中村慎介君、ザ・グレートサスケ君、剣道家臣君あたりですね。ハードプレイがお好みなら、はい、ミスターポーゴくん、葛西純くんあたりが期待に応えてくれるかも。男色 D のちゃんはやっぱり共食いになっちゃうかな。ということで松崎、はい、ついでに我がも、はい、来年はビッグサイトじゃなく両国だからな、そこが俺たちのコミケだ。むちゃくちゃだけど言ってることは。男性を紹介してくれてますよ、はい、まあまあ、ありがとうございます。参考にします、はい、いろいろ見た方がいいよ。ラジオネーム起きてるし、僕は麻婆豆腐オタクです。いいな、いいですね、いい、そういうの、しびれる辛さ、麻婆、うん、豆腐の風味、ご飯との相性、うん、最高です。クックドゥから本場四川省の麻婆豆腐まで食べまくりました。日本で一番うまいと思う店は福島市のシーリンというお店です。ピーシェン豆板という貴重な調味料の風味、絶品です。そんな私の憧れは麻婆豆腐のレジェンド、陳健一です。日本全国に陳さんは直伝の麻婆豆腐を売る店が数多あり、陳ズチルドレン、いわゆる陳の子がたくさんいます。その陳子の麻婆豆腐がまた新たな陳子を呼び寄せます。そう、麻婆豆腐界は陳子に支配されているのです。脳を入れなさいよ、それが痛かったのが。すげえな。ラジオネーム満腹丁寧に、私は老年レナちゃんオタクです。能年玲奈ちゃんがこれまで出演した映画、ドラマ、バラエティ全て録画していますし、能年ちゃんのブログには必ずコメントしていますし、最近上京してきたので能年ちゃんを探すために毎日街を徘徊しています。危ないぞ。私が一番の能年玲奈オタクだ。怖えよ。ありがとう、怖い。怖えよ、最後。いろいろいますね。うん。はい。以上、一旦ブレイクです。Day, night, dreamer.Live on air。 さあ有吉君、サンデーナイトドリームそろそろお別れでございますけれども、うん、やっぱり生がいいですね。深川君もだべ、うん、グダグダした話聞かなくていいですから。いや、面白かったですよ。ラジオネーム、毒回しさんだゆ、先ほど警察に通報すると言われたものです。高校野球の意見ですね。
高校生の脇を見て興奮してるっていうから警察に通報すると言いましたら、恐れてます、もうすぐ警察が家に来ると思うと震えが止まりません、怖いです、現在あとわずかな時間を利用し録画したネット甲子園見ながらチンコに手を添えています、やめろってやめて、それをやめろって、現行犯はダメだって、向こうでサンドル聞きますありがとうございます、大好きです。切ない。それでだから通報はやめてやるからもうやめとけよ。おね。ああ優しい。な、先にそれよりも先にエロい漫画を俺に渡してきた松崎。はい。お前を通報してやる。なんでですか。なんでですか。別にいいでしょ。じゃあネズミ後輩。ワイルドフェスちゃんと仲良くなりたいのですが、何をしたら友達になってくれますか。妖怪メダル2、3枚くれよな全然多分手に入るよ今ゲラゲラ王だぜ、ゲラゲラポーねフェスちゃん、ゲラゲラポーポーだろ、ね、ポーだろ知ってるぜ、ポーだろ、ポーだろ、ゲラゲラポーだろ、ゲラゲラ、フェスちゃんない、フェスちゃん何妖怪メダル欲しかったんその前に人気なんだろ、乗っかるなフェスちゃんさあということでね、今回はねちょっと、はい、コミックマーケット、コミケに行きましたね、はい、ちょっとコミケスペシャルということ で、ちょっとまあ、好きじゃない方にはちょっとむさ苦しい放送になってしまいましたかな。そうですね、ちょっと我々はちょっとまあこの少しでもね残暑厳しい中、山下達郎の曲のようなラジオを目指していたんですけど、今日はちょっと完全にしてますが、締めっぽい。スタートがもう我々はアタック2人ですからね、はいはい、どうですかお二人、来週は24時間テレビですか、どっか行くのかな、地方、いや、行かない、いや、あ、地方行かないです、行かないです、参加しないですか、日本武道館行かない、もう行かない、そう行かないです、そうです、来週24時間テレビですかね、そうですね、このラジオもね24時間体制で、はい、24時間体制、またなんか武道館からランナー発表も来週です、ついに言いました方がいい、お相手は有吉レッドトプリード若戸、優しい雨松崎でした、また来週。